ちょっとざわざわざわってしなかった。ふざけるのも大概します。いい、ふざけてないですよ。声が聞こえるとどれぐらいがしっかりね。あれなの？こんなテンション感。何？今キーンって言ったよ。本当だ。振り向くなよ絶対。進みません？進みましょう。進みません？俺も。踏んだ？いや俺つまずいてんな今。キーンのタイミングで？そう。よし。こっちあったかくないですか？こっちあったかい。さあということで。さすがにさすがに生きていてほしいですけれども、まあ序章一発死んでみる。なんでやねん。メンヘラパワーが強すぎちゃったのかもしれないです。の方がね。それはガチでそうかも。びっくりしちゃったのかもガチでそうかも。最近なんかメンヘラエピソードありますか？まあ、アマゾンで